もったいない精神。スウェーデンに旅行へ行った時、ホテルで全てディナーを残さず食べたら、斜め前に座っていた女性が英語で、あなた日本人よねって話しかけてきた。はい、そうです。やっぱり私日本大好きなのよ。もったいない精神とか素敵だと思う。みんな残してるのに、あなたは綺麗に全て食べてしまったでしょ。作った方も見てる私たちも幸せな気分になれたわって褒められた。正直スウェーデン料理ってあんまり美味しくない。君は実に面白い日本人だ。日本将棋連盟は終戦後 GHQ に呼び出されました。当時増田幸三は将棋界の関西本部部長代理という肩書きで、それほど力は持っていませんでしたが、将棋連盟の代表には増田が選ばれました。その知識、頭の回転の速さ、度胸、そして将棋の強さ、どれをとっても増田にかなう人間はいなかったからです。 GHQ の呼び出し理由はこうです。日本の将棋はチェスと違って、取った駒を自軍の兵士として使用する。これは捕虜の虐待思想につながり、国際条約に違反する。将棋は日本の捕虜虐待に通じる思想だと言いがかりをつけました。増田幸三は至って平然として、出されたビールを飲みました。なんだこれ、まずいビールだなといきなり大きな声を出したので、 GHQ はびっくりして増田を見ました。 GHQ は困った顔をしましたが、さらに増田節は続きました。チェスでは取った駒を殺すんだろ、それこそ捕虜の虐待だ。日本の将棋は敵の駒を殺さないで、それぞれに働き場所を与えている。常に駒が生きていて、それぞれの能力を尊重しようとする正しい思想である。 GHQ は増田の毒気に押されて苦笑するばかりです。アメリカ人はしきりに民主主義、男女同権を訴えるが、チェスは王様が危なくなるとクイーンまで盾にして逃げようとするが、あれはどういうことだ。ここまで来るともう GHQ も何も言えません。次第に GHQ も増田の話に興味持ち出して、こういう問答が5、6時間続きました。そして最後に、君は実に面白い日本人だ、土産にウイスキーを持っていけと、最後には増田に敬意を示しました。